ああ、もう、あれや。もう、いろいろ、焼けくそだ。うん。知らん。今日112番のお客さんか。何を買うたかというと、ああ、もう、卵ダブル、510円。チーズバーガー200円。まあまあ高いな。ってなると、どっちから食べるかというと、卵ダブルっていうの。これ卵ダブルって何なのだと。どういうことかって言いますと、卵があって、ハンバーグが2枚のダブルっていうことみたいですね。じゃあ、あ、で、ベーコンあるな。ベーコンが、ベーコンの説明はどうなのかと。いただきます。うん。なんだこれは。コシュッパ味かな。明日からどうして生きていこうか。うん、コンセプトはちょっと分かんないな。どうしたいのかって。うん。卵ってね、月見チーズバーガーはいいんですよね。すごく。あれは意味合いがあるのかな。これの意味合いがあるのかなと。ないのかな。うん。まあでも、あれは、うわ。久しぶりにチーズバーガー食べます。地味に玉ねぎがうまいな。カニエットが出てきた、コップ。
わ。普通にチーズバーガー、うん、まあ美味しいね。200円か、うん、200円やったらうまいか、うん、200円やったらこれ十分なのか、もともと昔220円とかあったと思うから、うん、いいのか、ごちそうさま。